身地は？出身地ですか、はい、出身地ですね、実は全然長野ではないんですよ。あらららら、生まれも育ちも神奈川県横須賀市です。おーららら、神奈川県から。どうしてこちらの方へ？転勤で、長野に来て、で長野住みてえなと思って、でそのまんま転勤でまた東京持ったんですけど、やっぱ長野住みてえなって思って移住しました。あ、移住されたんだ。ウェルカム、ウェルカム。でちょっと最近はですね、ちょっとやっぱり稲レンジャーの活動も多くなってきたので、うんうん、長野市もいいんですけど、いずれかちょっと中南市の方に生活の拠点移したいななんてのはちょっと考えてはいます。へー、稲レンジャーだもんね。あ、そうよね、稲レンジャーだもんね。そう。では聴診器当てさせていただきます。はい、ちょっとね、冷たいですよ。どうぞどうぞ。どうすか。失礼します。あなたのハートビートが、ハートビートが聞こえてくるわ。脈拍が上がっちゃうじゃないですか。はい、お手慣れまして。はい、はい、あなたも、あなたの鼓動が私を呼んでる。呼んでませんけど。はい、じゃ動悸、息切れ、めまい。ああ、何ですかそれ。はい、以上で終了となります。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、おめでとうございます。おめでとうございます。はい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 、あなたは合格です。合格です。何合格したんですか。よかった、ね、不健康診断です。いい加減にしろ、もう帰る。またいらしてね。よく来るか。ありがとうございます。輝く明日を信じて、空に願いを、ご覧見てごらん、夜空が星色に染まってく。遠く離れてしまえば、愛は終わると言った。ある会場に来ております。そこで、ライブ
今終わったところです、その出演された2人にちょっと来ていただきましたので一言お願いいたします。自己紹介お願いします。はい、ナースコール R のナースのサチンと色が豊かなこと書いてつや子です。よろしくお願いします。いつも2人が組んでるこう理由きっかけは何だったんでしょうか。たまたまその2018年にお笑いを私がやりたいって言った時につや子さんがのマネージャーをしてくれてまして、それがきっかけで、はい、今度一緒にやろうと声をかけまして、もともとはね、最初はもう10年以上前にね、大人に絵本を読む絵本セラピストっていうその養成講座で出会いまして、でその頃からなんとなくこう毛色が似てるというかそういう感じだったんですけども、よく、はい、よくマネージャーさんとこう結ばれるっていうパターンもありますけども、あららららら、らこんにゃく発表もしたしね。そうよ、こんにゃく指輪もはめてやったんですよ。そうなんです、そうなんです、そういうあれがあったんですね。はい、まあ、友人、来人ということで、まあ、今日、開催されたわけですけども、はい、今回で何回目になるんでしょうか。だいたい5回目ぐらいかな。そうですね、毎回ね、そんな感じですね。だいたい年に何回ぐらいやるんですか。年に1、2回ですかね。そうですね、まあ、いろいろ今までもコロナ禍でね、ちょっと何回か中止になったり延期になったりしながらやっとちょっと今回できたんですけれども、はい、まあ、今日はいろんな方が参加されてどんな内容だったんでしょうか。今日はですね、ちょっとこちらにね、はい、出ていただいた方のお名前があるんですけれども、お笑いパフォーマンスの部ということで、はい、まあ、私たちナースコール R、 それから早速、ショータイムさん、はい、ミア・ビビットさん、ファニー・パウアさん、そしてイナ・レンジャー、おー、そしてイナから来たのかな。そうですね、で私たちプラスゲストをお迎えしてナースコール R with M ということで M さんを、ゲストにお迎えしてのコント、3人でのコントをやりました。それから歌の部がサチ・ミーシャ、タカさん、肉球、モロヘイヤさん、小林博さんということでね、このようなラインナップで楽しいライブを行いまして、とってもいい時間を過ごさせていただきました。今後どんな風にこうやっていこうって思ってるんでしょうか。今年はですね、ザ・ダブルにね、応募したのよね。そう、応募したんですけどもね、なんと残念ながらね初戦敗退だったんですけど。そうなんです、書類審査で最初のビデオ動画を出したんですけどね、残念ながらね。そうなんです、やっぱりちょっと3回目かな、ね、ちょっと昭和だったかなみたいな、昭和のネタだったかなみたいなね、気がしますけどね。まあ、密かにそういった挑戦もされてるってことなんですけども、はいはい、まあ、これからどんな風にこうどんなネタがこう自分たちは得意とするんでしょうか。やっぱそれはなかなかね、エロですよね。エロなかなかやっぱ下ネタ中心でナースの下ネタは医療用語だからね、はいはいはい、ゼロエロカロリーですからね。それ面白いですね、はい、皆さんをこう楽しまして仕事だと思うんですけども、そう、あの笑いで、ね、免疫力をアップして、はいはいはい、そしてあの健康長寿をお約束っていうのが私たちのテーマなんですよ。そうなんですね、今年はお寺へ行ったり ね、いろいろ活動させてもらってますね。社協さん ね、あの健康講座とかね、そういうのもやらせていただいたりして、なので笑って免疫力アップして長生きして元気でみたいな、そういう活動をねこれからもできたらいいなと思ってます。ちょっとエロで、まあ、健康講座ということで、はい、そうなんです。今後ともぜひ夢に向かって頑張っていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。今日はお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。